シネマラボ特産小僧の木曜シネマ探偵団。沖縄屈指の映画教習団シネマラボ特産小僧がお送りするユニークでためになる沖縄と映画にまつわる面白トーク番組ユーストリームで全世界に配信。シネマラボ特産小僧の木曜シネマ探偵団。はい、今夜も始まりましたシネマラボ特艦小僧の木曜キネマ探偵団でございます。64回目ということ白く豚、はい、いつも通りですね、いつも通り、夜9時半の予定でしたけど、いつも通り遅れて頑張ってますんでよろしくお願いします。はい、私今夜も司会を務めさせていただきます平隆二です。よろしくお願いします。特艦小僧です。はい、続いてお家の庭でセミが今誕生しようとしているのが非常に気になっている遠間林です、はいはい、生命の神秘、そしてじゃあこちら行きましょう、はい、お家の庭でこの間セミの殻が発見されました。牧谷つともです。ちょっと待って これってこういう話なのじゃあもう最後にセミはどうですか。お家から嫁と子供がいなくなり、名字が代々木から宮城に変わりました。ちなみに今日市役所で正式に宮城になった宮城です。宮城くん、まさに抜け殻。抜け殻。いや抜け殻じゃないよ。今これちょうど羽がね、浮かしてね。どこ？あと7日の命ですから。7日。あと7日の命ですから。今アリに狙われた。今が一番だ。玉切りとアリが怖い。ということで。そしてそうですね、この儚い4人とですね儚い命のこの4人と今夜はですね特別ゲストをお呼びしてます。宮本さんこれ出せますよね。出せます。じゃあ今夜の、特別ゲストスカイプで出演します。この方です。どうぞ。誰誰なの。怖い誰。はい、女優の道口より子さんです。ありがとうございます。ようこそ我が家へ。我が家じゃない。いらっしゃいませ。はい、こんばんは。どうもこんばんは。あ、女優だ。誰なんだ一体。より子の部屋。より子の部屋。こんばんは。より子の部屋の時間がやってまいり。違うんだけど。はい、ということで道口より子さんです。よろしくお願いします。はい、今度わざわざね、道口より子さんにスカイプでご登場いただいたんですが、この猫誰一応この猫の自己紹介もお願いしていいですか。ニャー星人。襲来ですね。道口より子さんとニャー星人のね、お一人と一匹にご登場いただきました。はい、で道口より子さん今日来ていただいたっていう理由なんですけど、やっぱりあれです。先月6月の14日ですよね、6月14日に開催しました、あるイベントについて今日ね、リポートしようということで、はい、道口より子さんに来ていただいております。はい、この道口より子さんのイベントの方なんですけれど、ちょっと待ってね、名前寄せずと、はい、道口より子スペシャル企画那覇市第一牧師公設市場会話野良猫街歩きトークライブというのを、6月14日に開催いたしました。はい、でその模様ですね、お話ししようということで、まあ、どんな内容かと言いますと、第一牧師公設市場っていうのが、6月の16日、そうそう、6月16日に、一旦の閉鎖ですね、建て替え工事のために、うん、はい、で、その後7月1日ですか、もう3日前です、7月1日に仮店舗に移ったんですね、すぐそばなんですけど、数百メートルぐらい移ったんですけど、この1972年昭和47年に、公設の建物ができて、もう40年以上余りですね、沖縄那覇の町側台所としてすごくにぎわったこの公設市場をもう一度見たいと、そしてその周辺では映画のロケ地もいっぱいあるので、そこを回るツアーをしたいというヨーリーさんのたっての希望がありまして、僕たちが、ご協力するという形でイベントを開催いたしました。6月14日にね、はい、6月14日にね、うんうん、でその模様を今回は写真で、あとみんなのお話で振り返ってみようかなというのが趣旨でございます。ですよね、うん、ヨーリーさん素晴らしい
ちょっとデヴィ夫人っぽいなっていう。なんか藤木口長人グループ感が出てきました、ね、あパイナップルスターズのね藤木口長人グループですね、はい、杉本いかがでしょうか。やるやるどうですか、このうちなんちのパッションはどうでしょうかって感じということで振り返っていこうっていうのが趣旨でございます、はいはい、ですのでよろしくお願いします。で、うん、はい、あとね、あのコメントでぜひ皆さん視聴者の方もご参加いただければと思います。皆さん向かって右側の方です、こちら側の方に、うん、あのコメントを書く欄が出てます。でそこツイッターで同時配信あの書き込みするかっていう、うん、あのチェック項目ありますので、書き込んで、あそれをチェックしていただいて、その上でコメントを書いていただければ、番組の方でですね、どんどんそのコメントも拾ってご紹介します。あ、福民劇場さん来てるよ、ありがとうございます。あ、はい、こんばん、福民さんこんばんは、今夜はいつもより、楽しみ増し増しということでございます。 ありがとうございます。これ何分に出て、あ、時間が出ないんだ。出ないね、うん、であとね、花の湯さんがね、ようやく帰宅、木曜キネマ探偵の間に合ったと、うん、待って、なんで時間に応じられないんだろう、うん、あのこれ大丈夫です、さっき見ましたんでね、はい、このやったら重ねたで、はい、ということで、はい、今夜の番組は、こういった内容でございます、うん、ということで今日は林さん写真で、まあはいはい、ご紹介していただきましょう、はい、今よりさんが今出してるやつあれ何でしょうか。あ、これは旗です。はい、旗です、そうです、旗です。ぼかし入っちゃってますね、ぼかし入っちゃってますけどね、ちょっとね、ちょっと乳首が出てますから ね、 この猫のね、ぼかしが入っちゃって、そこアップしないでください、はい、これツアー用の旗ですね、はい、はい、いう感じでじゃあ行きましょうか、はいはい、じゃあ写真の方から、あ、もうちょっと概要は説明した方がよくない。まあ、とりあえず、野良猫マッチ歩き&トークライブということなんだけれども、はい、基本的に三部構成って言えばいいのかな、このイベントは三部構成になるかな。あ、そうか、そうか、最初、まあまあ、そうね、そうね、マッチ歩きってあのその公設市場の界隈、うん、今本物の猫の鳴き声が野良猫んちの飼い猫が脱線するなで、あの最初はその街歩きをやって、 そうその後公設市場をちょっとちらりと見て回って、うん、最後はあの浮島ブルーイングというあのクラフトビールが美味しいお店ですよね。ビールを、うん、美味しいビールを飲むところに集まって、うん、そこで、うん、まあ、映像を使ったトークライブを繰り広げるという3段階のイベントで、お客さんが、うん、まあいきなこれね、うん、イベントの2週間ぐらい前にいきなり決まったんだっけこれ、うん、それで慌ててわーってやったんですけど、慌ててやったから、まあ人はまあまあ2、30人来たらいいや、頑張って頑張って30人来ればいいかなみたいな話だったんですよね、それでも多いかなと思ってたんですけれども、まあ15人ぐらいね、うん、集まってて、うん、わーもうこれでいいじゃんと思ってたんですけど、うん、最終的に60人を超えまして、はい、うん、ちょっと大変なことになったんですけど別の意味でいやもう大にぎわいでございました、はい、はい、じゃあもうちょっと画像を、じゃあ画像、はい、いいですか宮本さん、どうぞお願いします。はい、まずこれね、これはそのあのお客さんがね来たらこれ、うん、これを配ってたんですよね、うん、漏れなく手書きの、これ誰の手書きなんでしたっけ、これ私でございます、私ということ、ね、私一応なんかヨーリー画伯の上等上等ね上等ねこれさ、はいはい、夜鍋したのそう、一枚一枚全部手書きだもんね、なんかね勢いで書いちゃった、うん、これ何枚ぐらい作ったんですか。70、80、70ぐらいでみんなに行き渡るように、まあこの時も思いっきり梅雨の最中で大雨降る予定だったのかなこの時、うん、だ午前中は相当降ったよね確か、前日と午前中は結構結構降って、うん、やばいなと思ってたんだけれども、この開催する時間が6時半ぐらいか、6時半だっけ、うん、スタート、うん、そうだ6時半のちょっと前ぐらいから晴れ出してっていう感じで、これをまあパタパタみんなこう体を仰ぎながら、ちょうどね蒸し暑かった、ね、うん、そう湿度が高いからね、祭り感、うん、でこれ今その、集合場所のでちらほら集まってきたところですね、うん、はい、まあこういうところです、あの天武須、天武須か、天武須那覇、天武須のね、国際通りの、うん、ちょっと真ん中ぐらいにかな、あるマキシのね、はい、うん、でなんか音漏れてるよこれだ、うん、十字が音漏らして俺だ、はい、今これ結構みんなさ早い時間にね来てね、うん、でそうそう、こっちあの天武須前広場にはこういった液晶モニターとかあるんだけれども、うん、ちょうどこれテレビの
ニュースの放送中。ああ、本当だ。牧師公設市場最後の営業前ににぎわいって書いてますね。これ確かね、NHK の、 あの、うん、沖縄の地方ニュースでちょうど牧師公設市場のニュースやってたんです、うん、放送中の画面がこれで、そうそう、しかも生放送で、生放送これからやりますっていうこれ見たら6時11分だっていうの分かるね。6時ぐらいから受付開始しますだったんでやってたやってた、まあ、11分経った頃にはもうだいたいちらほら、うん、結構これもこのお客さんだな、このそうそうそう、こっち手前で、とりあえずまだスタート前だからちょっと林さんのめっこさんもいますね。そうだね。あ、これあのね、宮里千里さんっていう方が音体が、うん、あの一時期那覇市のナンバー2とかナンバー3ぐらいのクラスにいた人なんだけどまあね、あの皇室長でしたね、はい、那覇市のプロですね。そうだ、プロ中のプロですからね。あの市長とかね、副市長とかは入れ替わるけど、うん、あのいわゆる那覇市の職員の中でトップだった人って言えばいいかな、一時期、うん、そうですね。ネット用の言うところの市民のプロじゃなくて、うん、ややこしくなる、ややこしくなる、まあ文筆家でもある。あ、そうそう、あ、そうそう、あの小学館からね、あの名エッセイストとして本も出されてますから。あと録音あ、そう、あの沖縄中を駆けずり回ってね、あのいろんな祭りとかね、いろんな音をの録音をするということ、うん、それをずっと、ま、街の音も撮ってますね。で、まあそれをDJ できる男ですから、あDJ して日本中を暗夜する。ちなみに千里さん最近何撮ってますか？全部撮り尽くしたから、今栄町のシャッターの音を全部撮ってる。うん、違うんだよ、朝と夕方で違うんだよって。面白い、プロだね。プロでしょ、もうこのプロな方まで来ていただいたんですね。で、千里さんが来たもんだから、ちょっと俺半分ビビリ気味です、これ、ね、先輩ですからね。なんかこう先輩を前にちょっと偉そうに戦後復興期の沖縄みたいなことを語ろうとする前ですね、うんうん、っていう感じです。で、こんな感じでスタートしました。6時半スタートです。まあもうお客さんも50名以上来て、すごかったよね、うん、で、なぜここを集合場所にしたかというと、あのまあ国際、まあ、この番組をね、うん、見てる人は何度か聞いたことはあると思うんですが、あの那覇市の国際通りという名前の元になった映画館、うん、アーニーパイル国際劇場っていうところがこの場所に誕生したから、まあ、これを紹介してるんだけれども、実はね、このアーニーパイル国際劇場と牧師公設市場が、うん、密接な関わりがあるって話もちょっとあったので、うん、ここをね集合場所にしました。すごい数ですよね、うん、本当に、うん、で龍二はねこの写真パネル持たされてそうこういう感じ。もうあのこれね A3 だから結構大きいはずなのに、うん、それが小さく感じ、重くないのこれ。いや重かったよ、重かったですよ。あれ3キロくらいあるでしょ、うん、だんだんプルプルしてくる、ね、ほら筋トレできるよね、うん、顔は笑ってますけど笑ってませんからね。あ、これなんかもう辛いって顔してる。泣きそうな顔してる。この頃泣き笑いみたいな顔してますからね。泣き笑い。でこれが映画館の写真ね。そうあ、ちゃんと写ってるわ。そうそう、昔のアーニーパイルってさ、名前が、ね、あれだよね、日比谷にもあるよね。そう日比谷の方にもアーニーパイル国際劇場、全く同じ名前があったんですよね。あれ偶然らしいね。らしいっすね、まあ、そうなの、そう偶然らしいです。たまたま、でもそんなことねえんじゃねえかって話もある、まあね、まあね、宝始めのことだからどっかで聞いといて自分のものにしてしまったんじゃないか。可能性も十分ありますね、宝ラッパのことだから。そうあのオーナーさんね、オーナーさんの名前です。あ、沖縄のラッパ、はい、ということ。これあのヨーリさんどうでした、こんだけ人が集まってきて。いや、びっくりした。すごかったっすよね。しかも、うん、雨上がったからびっくりした。あ、そうだね。すごいよね、うん、私のこのソーラーパワーシステム。ヨーリーソーラーパワーシステム。僕がね、雨男なんだけれども。うんうん、だよね、林、嵐を呼ぶ男さ。そう、ね、うん、だ林さんにはなるべく期待しないようにと、雨に降ってもがっかりしないようにって言ったんですけど、対決 VS 私の勝ち、結局晴れたということです。ちょっとコメントいいですか、はい、福耳劇場さんは道府ジョリコさんがメガネ姿に変えたダメだ、今夜ワイプばかり見ちゃう。いや、見ててください、ワイプ見てください。でちょうどこのね、ガジュマルがあったあたりがだいたいあの、あ、映画館の入り口だった。そうですね、うん、はい、うん、でこんな感じで説明して、皆さんでわらわらこう集まって、あ、これ旗が映ってる、なんだろうって感じだよね、この旗でさ、うん、そう、ま、何の団体みたいな、でみんなスマホで写真を撮ろうとするってね、こんな感じ。これ何画面って言うんだっけ、これ、パノラマ、パノラマ、パノラマ、なんかこっちばっかり人がわーって集まって、
普通は異常な集団、普通は液晶の前にいるんだろうね。そうそうそう、あ、ここのね、なんかローソンで新発売の何か出たんじゃないかみたいな感じ。大体この場所はここに人が集まるかな本来は。そうそうそう、こっち丸い、それでみんなこれでしょう。そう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 、これね、こんなシール、あのヨーリーさん特製のシールね、ツアーの街歩きシール、大変。あ、これヨシミか、そう、師匠、あ、ヨシミか、そうだ、あ、そうそう、ヨシミさんいるよ、はいはい、で、はい、で、でこれあのまた俺か重いやつそうそう、また、そのアーニーパイル国際劇場からテクテク歩いて、うん、今度あの平和館、あの、うん、国際劇場とくっついてた、まあシネコンみたいな感じだったんだけれども、平和館ね、うん、平和通りの入り口にあったところの この場所ですよっていうのを分からせるために、もうリュウジが、うん、もう50名中から、もうリュウジが写真を掲げて各々にこう見せて回らないといけないという、うん、で、あの見たかどうかは、あのツアーのお客さんのうなずきで全部確認してはい見たよね、はい見たよね、はい見たよねって感じでずっとやってきたんですね。これは夏の妹の写真、そうです、そうですね、昔の三越がこっちにありましたよって感じで、うん、で人いっぱいいるからギリギリ、あの他の往来の人が通れるような道開けてやるから細長くなっちゃうんですよね。だから従事者の後ろの方まで行って店に行ったりとか、距離が長くなったりもする、うんうん、やっぱこれ懸念してたことですね。すご後ろからだと見えない、すごい人だよね、うん、どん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 伸びていくんですよね。で、リュウジは写真持ってて、僕は説明する立場だったんで、その他のスタッフはリョウとかマキアとか周りでお客さんをこう、なんていうの、あの羊をこうの列をこう、そうそうそう、僕用犬みたいな、みんなこれを持ってさ、うん、そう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 、あのマキアさんもリョウもヨシミさんもあのカッパさんもあの画伯もみんなこれ持ってね、はい、これ今あの国際通りを移動中の時に、そうそう、この旗持ってどうしてもね、50人ってなるとね、こうどんどん列も長くなるんだよね、うん、長くなりますね。今ちょっと分かりづらいけど、ヨシミがこのなんか持ってはいる、ね、この色ですぐ分かるけど、うん、先頭がついてから一番最後まで来るで、ちなみにこの人もお客さんだからね、うんうん、この方もお客さんだから、こうやってちょっとね、割と大人数になると離れたりもするんだよね、うん、人が、まあ、ちょっとした距離が近かったからまだいいよね、うん、なんかね、なんとかなった。いやでもね、面白いよ、国際通りをこうやって歩かないよねえいや本当にそうです。でほらこれマキアとか持ってるし、こうこの肩を、ね、すごいみんな持ってる。これでな、僕よけみたいにみんなこう列を調整するわけ、これで。おらおらおら。いやいや、けどね、俺ちょっと感動したのが、あのこの列の方々から、亮、うん、とかマキアさんとか吉見さんが、道を開けてください、道を開けてください。一般の方が通りますって声が聞こえてくる。あ、ちゃんとやってると思ってから。ちゃんとやるよ。ちゃんとやるよね。すごいと思って。ここも、あ、もしあのね、あの、トランジットモールの日だったらね、国際通りがあの封鎖っていうか車が通れない時だったら思いっきり表出られたんだけど、うん、この日は普通に国際で車通ってるから、もうこっちこの細い道の筋が、ね、ちょっとね、本当に細いアーケード街だから、うん、結構苦労しましたね皆さん、けど皆さんちゃんとあのご協力していただいてありがたかったですね。まあこんな感じ、またリュウジが掲げて、はい、ちょっとコメントいいですか、うん、はいはい、ちょっと忘れた、コッシーさん、こんばんは、久しぶりの木曜参加なので体育座りしておとなしく楽しみます。 ありがとうございます。多分お酒飲んでると思いますこの方で、あとあの福耳さんがコメントいっぱい書いてます。本当にこのイベントに参加された方は幸せ者ですよ。その日僕は嫉妬で狂い死にしそうでした名古屋から沖縄によくよく来るのに、この日に限って来れなかったということですね。あ、でもね、こう本堂の方いましたよね、うん、あ、いっぱいいらっしゃった、うん、お客さん、なんか東京から結構来てましたね。なんか東京からわざわざ来た方もいましたよね、東京とかね、うん、嬉しかった。いや、すごかったですよ本当に。はい、はい、じゃあ続きいきましょうか。これは平カーテンっていうことだから、あれだな、あの平和通り側だな、はい、これさ、この写真すごくない？ん？なんか香港のデモ行為そうそう、まあ今流行りの200万人デモじゃなくて60人デモ、先導する先導する林さんみんな国会乗り込むぞーおーみたいな、乗り込むぞ、東京遠いみたいな、議会を封鎖するぞ、ずいぶん遠い、しかもこのカーテン屋の前でその塩ね、ガガガ。あ、ちなみにこのカーテン屋のところにあれがあったのかな、公設市場、あの医療部があったところかな、火が出たとこ、そうですね、あ、こっちだったっけ、火が出たとこ、いや、カツオ屋の前で、あ、カツオ屋のとこか、うん、で、これはあの、これ拡大できるんですか、空手バカ一代っていう映画で、あの千葉ちゃんが
走るシーンで、このここにあったあの、公設市場、あの今回の公設市場とはまた違うところなんだけれども、うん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 、医療部と呼ばれるところの屋根が映ってますよっていうことで、この屋根がすごい、なんかみんな説明に食いつきが良かったよね。そうですね、ちゃんと、ね、皆さん聞いてらっしゃったことに僕感動しました。みんなだって映画見てないでしょ。そう、僕がほら僕がこれね指さして、この写真、うん、映像は向こうの上から撮ってんですよって指さしたところ、みんなふわって振り返ってた。、うん、あとね、あの分からない映画が結構今で言えばマニアックなの映画になるので、うん、映画のタイトルで笑ってるだけって話もありますね。あの千葉真一さん主演 の麻薬売春 G メン恐怖の肉地獄と言っただけで、みんな肉地獄って声が聞こえてきた。今日肉地獄覚えたからいいかみたいな。そう肉地獄でいいかみたいな。これ天丼みたいに何回も繰り返してのもうところどころで話した、そのために受けてたから。そう。いや皆さん本当、うん、なんか学び深い人たちでした。そうです、ね、あ、一応ムービーでの記録も取ってはいたんだけどね。あ、そうそう、あの新田さんというですね、あの、いろいろお付き合いさせていただいてる、仲良くさせていただいてる新田さんに、あの最後まで取っていただいて、本当は新田さんお客さんとして参加しちゃったすいません、ちょっと僕の連絡ミスでね、あのいや普通に来るつもりだったって聞いて慌ててカメラ持ってきてもらってすいませんでした。本当にけど最後まで取ってくれました、ありがたかったです。本当に記録は助かるね。本当ね、アーカイブしてくれた。これ平和通りの、そうそう、アーカイブしたね。まあ、うん、沖縄の平和通りの奥が分かってる人であれば、うん、まあ、説明したら分かると思うんですけど、そうですね、これ、うん、一番平和通りの奥の方で二股に分かれてるところの場所ですね、うん、スワン喫茶スワンがあるところ、ベルト屋のところ、はい、あ、マキア帽子店があるな、マキアの親戚の、まあ、ちょっと読みづらいけど、ね、こっちマキアの親戚でこれ本当にマキアの親戚なの？そうそう、昔あのマキア帽子って ちっちゃい頃あそこ行くと、帽子買いに来たのに1000円くれるっていう。すごい優しい方ですね。でもね、そこでね、母ちゃんとそこのおばちゃんのこう いらんあげるあもういいよ、1000円いらないから、うちの子はちゃんとあるから、いたたまれなくなるんだよね、この話したら。間で遊ばれたマキアはもらえればいいだけ、もらえばいいじゃんとか思いながら。あ、マキアの母ちゃん言いそう、なんかそういうの断りそう、はい、で、うん、ま、で、うん、あの南国の対決、あの網走番外地南国の対決で、はいはい、あの高倉健さんがこの辺り歩いたんだよっていうのを説明してるところですね、はい、ちょっとやりながらコメントを入れましょう、はい、黒野庵さん、島監督のアップ笑っと書いてる方いますね。どういう意味なんでしょう。黒野庵さんありがとうございます。分かったんだ。くどりゃふかさん遅くなりました。あたい仕事しながらの参加なのでレスがトンチンカンになりそうですがすみませんざま。あ、いやいやでもありがとうございます。ありがとうございます。ということです。はい、ということで、じゃあ続きそのまま行きましょう。コイン投入もよろしく。あ、そうですね、すいません皆さん、あのコイン投入していただければですね、あのツイキャスね、ムービーの方でもあの。ムービーが一旦切れたりするんですけれど、それが防げます、うん、何の話かどうかをとりあえずコインを投入してください。以上です。とりあえずコインとりあえず入れてくれ。以上です。じゃあ続きいきましょう、はいはい、今、まあ、ざっくりと、街歩きは、もうここまで来ましたね、公設市場、はい、で街歩きをがだいたい40分ぐらいかな、45分ぐらいかな。そうそう、今までの話っていうのが、だから林さんが映画の町屋側の周辺のロケ地巡りだったんですけど、そうそう、うん、ここから変わります、うん、はい、ここから、まあ公設市場のその いわゆる一回撤去される、解体される、あの公設市場の食料部のあたりの前から入るところですね。皆さんここから入りますよって感じで、そう、結構これがクライマックスなところありましたね。ゾロゾロとエスカレーターに、ほらもう見れないんだよ、ここ、うーん、もう解体中でね、もうないんだよね、これみんな うちのお客さんですよ、うちのお客さん。寮がもうツアー、ああ寮だ、ツアーコン、寮の胸筋がすごい。これペチャパイになったの、ペチャパイだった、なんだよ意味が分からない。昔はカップスが上だったんです、カップスが上。まあこういったお店がね、なくなっちゃう、もうどうなるかね、新しくなったらな。なんかね、看板はみんながみんなそうじゃないんですけど、うん、この看板そのまま持ってってる方多いらしいです。これこういうの。この間見に行ったけど、あの古い看板そのまま、うん、結構いい感じです、うん。そうそうそう、なるべくこの雰囲気を残すようにね、頑張ってるみたいで、よかったなって感じ。うん、でここで2階です。まあ龍二が、龍二の同級生である。
はいはいはい、あぐみさんですね、はい、うん、真ん中のね、エプロンつけて、ビシッとしてらっしゃる背筋のいい、男性、これあぐみ智光さん、マキシコ第一マキシ公設市場の組合長です。うん、有事の同級生です。同級生で山城昆布店のね、もう3代目かな、うん、なんですけれど、うん、この方が今回いろいろね、助けていただいて、お世話になったね。お世話になりましたね。欲しかったのに ね、本当はもうね、引っ越しとかね、そうそうそう、もう本当ギリ、あと2日後にはもう閉めて引っ越しが始まる、そうそうそう、忙しいっていう時に、ちょっと話どうかなって、悪いけどって言ったら、あ、いいよいいよということで、もうメディアの取材がもう殺到してるね、彼に、すごかったらしかっただったところも、いいよいいよと、まあ公設市場中入ってもいいって、あ、いいよいいよって感じでね、うんうん、であと、ヨーリーさん朝の番組、うん、そうそう、琉球放送、うん、RBC アイラジオの、朝の、ラジオカーリポートを公設市場の前からやるって話で、やったね、この日の朝 ね、この日の朝、そうそう、この日の朝、うん、すっごい雨だったんですよね、確か豪雨の中朝、うん、そうそう、アーケードの中の豪雨だから、うん、すっごい音うるさいんだ、ドドババババババってなってる、取れるんだ。でその中にもアグニさん来ていただいて、わざわざ朝の8時に来ていただいて、ヨーリーさんとアグニさんがなんだっけ、この、告知をしていただいて、ね、うん、よかったです。なんかね、だからかなんかすごいね、朝の市場って朝早いじゃない。そうですね、うん、ね、なんか、うん、朝のね実況をね伝えられてすごい嬉しかった、なんか、うん、あの時のヨーリーさんの熱量がすごいなって、旗から横で聞いてて思いましたね。この思いをずっと、リポーターの方にお話してて、感動してましたよ。あの方、黒柳徹子さんなってた、なってましたね。あのねみたいな。これなんか早口です。何分に何ワードってすごい詰め込むから。そうそうそう、かなりもう熱く語ってましたね。令和が、はい、クドリャフカさんの方から、道口さんが想像以上にワイプ画面で出ずっぱりなのにビビってるざます。一番顔映ってます、ね。一番映ってますもんね。今回一番映ってる。女優なんで。あ、あれ。ごめんなさい。そうですね、今その女優の顔にマウスが入り込んでる。マウス。違うマウスです。乃木坂です。消えるかなこれ。ほっといたら、あ、消えた消えた、はい、じゃあ皆さんまたコメントの方引き続きお願いします。じゃあ続きいきましょう。ここではアグニさんに、今回のねこの経緯、うん、簡単に簡単な経緯、移った後これからどうなるかって、うん、未来の公設市場の話も含めて語っていただきました、うんうん、でその後も短時間だけど10分か15分ぐらいだったっけな、うん、もうみんなでも別れを惜しむかのようにこう自由行動フリー、そうそうそう、フリー行動なんだけど、まあ、こんな感じで、公設市場内はこういうポスターができてるんでね、うん、そうですね、見てんのね。で2019年6月16日現市場は閉店いたしますとあるんだけど、この写真ちょっと見てね、うん、なんかムームって思ったのが、うん、見といてよ、この右上になんだこれは。なんだこれは。これ誰が貼ったの。なんだこれは。これヨーリーさんのパイ、あれウクレレユニットパイティティのシールですよね。ギャングが集まってる。私じゃないよ。ウクレレギャングですね。これ誰が貼ったの。いつ貼ったやつなんだ。ウクレレワンじゃない貼ったの。ウクレレワンだよ。私2だけど。ウクレレワン。ウクレレワンか。まあ、ちなみに今日俺が T シャツ着てるけれども。でウクレレ3ですね。まあ、そうなのか。スーパースリー、ダンコさん。でこうやっていろいろ貼ってましたね。新聞記事もなってて、うん、まあこれ公設市場内に、まあ、前からねこういう昔の写真って展示してるんだけど、すごかったですよね。写真展ね。まあこれ見るだけでも結構時間潰せるんだけど、うんうんうん、楽しかったですね。うん、はい。まあこれがこういうまあこれ実際にこう展示されてるやつ。これはこの公設市場が2階建てなる前の、うん、ここが水上店舗。これ後からでこの水上店舗の端、この水上店舗の中に今あるのが浮島ブルーイングなんですよね、うんうん、多分この辺りかな。あ、3階の方にね、まあ後からこの話は3階分一番これを一番奥に行って切れた部分のこの辺りだと思うけど。なるほどなるほど。でこれが火事で焼ける前の放火で
うん、まあ放火だろうと言われてるね、うん、地上げがいろいろあった立ち退き命令だったんだよね最初、うん、この話がちょっと面白いんですよね、うん、だからなんか不審火がしょっちゅうあるからみんな見回りしてなんかそういった不審火なんていうか不審者が来ないようにやってたんだけどその日たまたま運動会で小学校の、うん、市場の人たちみんなみんな運動会に行ってたら不審火だ燃えたってなった時にみんなしまったやられたって言うんですだから昼間に来たやられたって言って夜だと思ってたら昼に来ちゃってだから不穏な感じになってたんでしょう、うん、なんかこう立ち退き実はなんかヤクザとか絡んでいろいろ放火されるんじゃないかなとか、うん、実際これ火事になったあ燃えてるし一場派の人と、うん、いわゆる闇市派の人とでこう揉めたりみたいなそんなのもありましたよね写真だから、うん、まあこれが69年か、うん、燃えちゃいましたね50年前だよだから50年これが燃えてあと72年に復活するのか、うんうんうん、新しく建物ちょうど50年じゃあ今のこの間のあれだよね70年に入ってからの建物だもんねそうです復帰の年ですね、うん、1972年昭和47年に年、ね、できたんですねなんか昔から古い感じがしたけどね、うん、あそうなんですかいやイメージがあーイメージがそうだよな昔から子供の頃から結構ごちゃごちゃしてたからだと思うけど林さんと牧原さんちっちゃい頃ってだから親と一緒に行ってよくだから今も観光客が多いけど昔は本当に普段使いの店だった、うん、まあ普通だからその頃から古い感じしたんですか、うん、イメージがあんまりこのすごいなんか昔からピカピカなイメージはないんだ多分けど林さんと牧原さんがちっちゃい頃連れられた頃ってまだ10年経ってないはずですよそうね、うんうん、いや綺麗だとは思うけど、うんなんかまあ、積み重なって記憶がそうなってったわけですけどああなんかもう昔からあったかのようなイメージだやっぱりだから一番の雰囲気全体がやっぱりなるほど、ね、昔ながらの感じがあったと、ね、ちょっとコメントいいですか、はいくどりあふくさん5年ほど前に沖縄に行った時公設市場の2階で何か食べたいねと思っていたのに暑いという理由で退散してしまったヘタレはこの値ざますめちゃくちゃに後悔してますそうだねもうこれ、何性って言ったっけ持ち上げ性じゃなくて持ち上げだよ持ち上げ性っていう言い方持ち上げ性下がいろいろ食品お肉とかお魚とか食品をここで材料を買って2階に持ってって2階の食堂で調理してもらうこれ持ち上げというシステムですね、懐かしいね、うん、だから、まあ、香港とかよくあるよねそうなんだ東南アジアとかねタイとかもほらシーフードのなんかそういう魚屋さんと好きなのを取って料理屋さんが、あれは公設市場に行った台湾系の人たちがやろうって言って公設市場じゃあツバメだツバメツバメの A さんに聞いたんだけど A さんだ、うん、あ聞いたんだけどハッカの最初はみんな反対したんだってらしいっすね、でもそういう中華系の人がいや絶対これ成功するって言ってやって、うん、うまくいっただからやっぱスーパーとかができてきて、うん、スーパーマーケットとかで、うん、あとはダイナ派ですよとかできてきて、うん、だんだんお客さん減ってきたからどうにかしてこう客を観光客をど今度は入れていこうって時に、うんまあね、地元の人たちはもっと近いところで買えるって言って引いていったのだんだん引いてきたところをどっちかというと観光客狙いだよねそうそうでそれが当たったんだよね、うん、だから観光客はねなんか料理するのもめんどくさいしでも地元の食材は食べたいあれけどいいだって、うん、私あそこで食べたので一番印象深いのはヤシガニあそうだ料理ヤシガニ食ったもんねヤシガニ本当に美味しかったヤシガニまずね地元の人もめったに食わないからねヤシガニはまあねそうね、うん、当たり外れがあるしそうあと気に入ってヤシガニ買って帰ってたんでしょそうヤシガニを友達がそれでしばらく家で飼ってたわけえ生きてるのそうで家で飼っててそれを潰してヤシガニ鍋にして食べたあれ生きたまま飛行機よくないいやなんかドライアイスかなんかで仮眠させるんですよいやじゃなくてその生物を出していいの沖縄県外にいやだからそこは密輸したんでしょ夏子だ夏子だ密貿易のよりこ密貿易の女王なよりこいやだから本当はすぐ食べなきゃいけなかったんだけど生きてたなんか可愛いねってなってお風呂場で買い出しちゃったわけだけどやっぱりなんか怖いんだって夜ガツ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 ってしかも油断したら切られますからね指とか簡単に、うん、それでね鍋にして食べたらねうん、ラーメン締めのラーメンが美味しいんだよねココナッツ風味っていうのなんかほんのりココナッツなんですかいい感じよ
あだ確かにヤシ食ってるから。なるほど、ね。そういい感じだった。うん、けどなんか可愛かったのに食べちゃったっていうのはちょっとどうかなって今聞いてみたら美味しくいただきました。美味しくいただきました。沖縄のあのヤギはよくある話ですよ。まあね、なんか離島とかで飼ってたヤギ潰して。まあね、まあね、まあね。でもね、うん、あの2階はね本当に助かったの、私たち単観光客とかは。そうですよね。二日酔いの胃袋にね、油脂豆腐とかサー汁とか優しいくせに、もう生ジョッキ飲んでんだみたいなね。あ朝行っても昼行ってもみんなビール飲んでますもんね。そうそうそう。で、あの新しい今仮設の高層接種場がすぐ近くにできてますけど、うん、あそこも2階の方に食堂ができて、もちろん同じように持ち上げができるということなんで、うん、素晴らしい。あの、ね、あと持ち上げで言うと一つ何でしょう話しときたいのがあって、はい、桜坂劇場の支配にやってる時に、うんうん、あの連合赤軍っていうのがあって、若松監督が来たんで、ね、飯食いに行こうって言って市場に行ったんですよ、はい、そしたらあの、ねまあ、若松さんあのやっぱり自主映画上がり の, あの、ね、インディーズの方ですから、あの劇場に絶対無理を言わない、うんうん、いつもあの安い飯で全然 OK や俺はって言うんだけど、うんうん、一緒に新田とか来てて、うん、そしたらすごいね、あの優しい声で、おお、こいつらに何かこうしてやってよって言うからしょうがないから持ち上げのあれ、はい、あ でもそんなの席あの領収落ちないんで、まあね、僕あの食べさせてるふりしてその間にちょっとトイレって言って銀行走りました。なるほど、ね、でもねやっぱ若松さんのそういう、ね、優しいところが大好きで、それが持ち上げで分かったってことですね。そうそうそう、やっぱりね自分は絶対言わないのあの人だから、若い連中がいるときはちょっとサービスしてよ。あいいですね、あの感じがね。苦労人ですからね、映画畑に入る前は映画の撮影所を、うん、あの撮影ロケを、うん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 、あのね、昔やってた裏の職業でこのロケをこの、うん、スキルから映画館に入ってた人だから、ね、まあ、苦労人ですから、ね、苦労人ですよ、うん、僕も若松監督インタビューさせていただいた、うん、もちろん桜坂ですけどやっぱね、うん、面白いサービス精神旺盛な方ですよね。すす、最近の日本映画どうですかって言ったら、最近余命何ヶ月の花嫁とかさ、死ねよって感じだよな。あと犬とか猫とかよ、知らねえよって言ってから素敵ですよね。素敵と完全に今脱線してますね、はい、すいません。お前がもまあでもね一話のね、ちょうど今ちょうど言いたかったけど、さっきの例のシールはこれだね。そうです、パイティティの T シャツ。あの福耳さん、しかしさすがだなと思うのは、しっかり東間監督はパイティティの T シャツ着てるし、気づいてる。リュウジさんはイベント当日のシャツを着ているし、ああよくわかりましたね。そうです。今夜は総合司会者の凄みを感じます。そうか。偶然だと思います。これはスタッフなんて言えばいいの、タグって言えばいいの。そうそう。今ヨリーさんも出しますね。思ってますね。ヨリーさんがやるとぼかしが入るんだよねこれ。そうそう。フィルターの選手。見せちゃいけないものみたいな。あで今量もなんか持ってるよね。あのカメラ使ってんだ。もう一つのカメラ、あこれこれバッチ、これも配った、あ販売した販売だ。これも売れましたよね結構ね、うん、はい、じゃあはい、ちょあと一つクドリャフクさん、はい、ごめんなさい、いいですいいです、ヤシガニ泳いで東京行っただったら仕方がないって書いてます。そういうことね、まあ、そういうことしときます。バタフライなのかな、うん、あと花乳さん、公設市場の持ち上げは体験してみたかった、新しくなったら公設市場の持ち上げ体験したいなという、はい、でさっきの、はい、じゃあ画面、はい、失礼しました、でまあ、2階でだったんで、またあのじゃあ会場の浮島ブルーイングに行きましょう。あこれ降りていくとこですね、うん、公設市場の2階から1階、この階段も何回も上り下りした。そうですね、そうですね、で続いてちょっと待ってくださいよ、はいはい、でブルーイングのところなんですが、ブルーイングを実はですね、はいはい、入る前に、うん、浮島ブルーイング入る前のその浮島ブルーイングの1階、浮島ブルーイングは3階にあるんだけれども、うん、この1階が実はあのトラジあの男はつらいよ、トラジロハイビスカスの花のロケ地になったところで、ちょうど多分この俺が立ってるあたりがトラさんが立ってたところだよみたいな感じの、うん、もう超それ聞いてなんかもうラッキーってちょうどこっちの、まあ、ラッキーですね、もう浮島ブルーイングでやれよってお告げ、うんうんうん、で今これ写真俺の妹が撮ったやつかな、あの、うん、実はこの金棒がポイントでね、そうそうそう、映画に映ってんだよねこの棒が、ここでわかるかな、この映画のワンシーンのこっち棒が映ってる、棒わかる、
カネボ、わかるかな、ボが見えた、これこれこれ、ボが見える、カネボの、これですね、これ同じ方でね、そうそうそう、でもこれ見えたよ、私見たけど、うん、うん、あの、この新天地市場の、あの今隠れてるところのあっちから撮ったんじゃないかみたいな、あ、そうそうそう、この階段の、あ、そう、階段の上から撮った、螺旋階段があったんだよね、うん、はい、そうですそうです、うん、なんかビーチサンダルかなんか売ってたね、あれビーチサンダルだったか、なんかそんな、なんか履物、ちょっかけ物、うん、単価映えで、ちょっとここで単価映えやってるんですよね、うん、で、うん、そう、そう、そうかそうか、島サバか、でやっぱここでも、あのさっきの金棒の話したお客さんたちみんな金棒の方ガッと見て、もう金棒、金棒、金棒、あれだあれだ、金棒だ、でちなみにこの金棒の手前がこの浮島通りと呼ばれるこの通りが実は一方通行が通っててね、でここの建物は水上店舗といって、であのガーボ川が実は下に流れてるという、こっちを、あ、そうだね、この建物のちょうど下ですね、この金棒も、水上店舗の一部になるんじゃないの、なるほど、金棒が看板のところ、ね、うんうん、こっちだから下は本当はあのこういう横にガーボ川が流れてる、川の上にかぶせるようにビルを作ってるっていう、はい、うんうん、でちなみいいよね、でここに水上店舗っていいよね、橋が千歳橋っていう橋がかかってたから一時期千歳通りと言われてたらしいですよ、このすごい、うーん、島通りは短い区間をまあまあね、まあね、橋だから、いやいや、こっち浮島通りって呼ばれる前が千歳、ね、千歳橋通り、千歳橋通りだか、はいはいはい、千歳通りかどっちか、うん、で、ここから中に入っていくんですね、うん、まあこの人わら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 、すごい数だよね、ほんと、あ、ここで 見えるか、こっちは浮島通りね、ちらっと、うん、はい、あ、もう会場ですね、あ、もう会場だ、あ、あれこんな順番だったっけ、まあいいや、どんな順番でしょう、はいはい、なんか写真入れ間違えたかもしれない、でここからあ間違えた、ま、順番入れ、ほんと俺こっちに行きたかった、いい、ね、上から見た浮島ブルインから見たらこんな感じ、新天地市場通りがあっちだ、あっちだね、うん、うん、道をは隔てたあのアーケード屋が新天地市場通りだね、でこちら辺に千歳橋っていうで橋が昔あったとかかってたっていう、うん、でこれスタートですね、あの、はい、一応順番を分けて、僕、マキヤ、道口、ヨーリーって感じの3段階で、うん、3段スライド方式、3段スライド方式なんかガトガトガトプレゼンというか、まあ、とりあえずこう映像を使って、うん、まあ、トークしながらも間、まあ、かっやんやんやんやとこう、でこのトークライブの内容っていうのがその町側にちなんだ映像であるとか動画であるとか、あのそれから地図資料とかを見ながら話をしてみんなで楽しもうぜっていうあのやつでしたね、でこれがあのちょうど50年前の前輪地図で、うん、はいはいはい、会場がここだよって話してる、あ、だからこの頃はまだ川がそう水槽、これが千歳橋、暗渠化してないんですよ、この頃がオープンだ、会場がここですよ、そう、川の上ですよ、寅さんが建てたところここですよって、っていう感じで説明したんですよね、うん、でもう一つが、ね、あとは市場がね、あ、そうそう、こっちにそうそう肉市場って書いてるんですよ、これがいわゆる今回解体、建て替えをする、公設市場が、うん、この肉市場って書かれてるとこなんですね、かっこいいや、うん、でこっちも市場なんだけどね、そう肉地獄に通じるね、肉まあそういう会話しながら、はい、ですね、あ、まあ、ちょっと今あのワイプがですね一旦黒くなってますけれど、これはあのヨーリーは退出するかな、あのヨーリーさんの、タイミングでワイプを消していいというシステムになってます、うん、事故じゃないです、はい、はい、はい、ありがとうございます、浮島ブルー、まあこうやって皆さんビールをこうなんか美味しそうなビールを、クラフトビール、はいはい、クラフトビール、これが美味しかったですね、ピルスナーとかね、フルーティーですごい美味かったです、美味しかった、これあのヨーリーさんビール美味しかったですよね、私ほらお酒やめたのよ、あ、ごめんなさい、そうだった、飲んでないんだったら全く、申し訳ない、なんか美味しかったって皆さんおっしゃってたわよおっしゃってたわよヨリコの部屋おっしゃってたわよ、まあこっちもね、あの普段の浮島ブルーイングとはもうテーブルの置き方も変えて特別仕様で、全部変えたよ ね、椅子 もいろいろ持ってきてそうだって座り切れないかと思ったわよ、まあ、お客さんだけで61人、でプラスだからスタッフとかも入、あと実は一般の方も入ってたんだよね、
そうだの？そうだよ。だから全部で70超えてたよ。うん、だ飲みにただ飲みに来た人たちもいいですよって感じだったんで、だから最初70超えてたんですよ。すごかったね。みんな笑ってましたね。すごかった。ね。みんな大爆笑。大爆笑。まあこの後まあ僕はちょっとまあ古い映像を見せながら、場所はこの映像のこの辺りはこんな場のが映ってますよみたいなのをやって、あと次はマキアのコーナーで、はい、そうそう、マキアはほらあの沖縄アーカイブ研究所で8ミリフィルムをデジタル化して集めてるから、はい、まあ、それの一部、ま、このマチュア側に関係したような映像を流して、はいはい、マキアさんこれどんなでした？いやもうだから市場自体はあまりないんだけれども、うん、まあ、前日にあの街歩きのコースを見ていたんで、大体それに関わってくるような、はい、まあ、市場本通りの映像、はい、今ちょっとこれは水上店舗あたりの上から撮ってる感じの映像だったっけ、ね、あの丸一ミートっていう水上店舗の向かい、だから映ってる右上の方がちょうど水上店舗になる。あ、これあれかパラソル通りか。いや、これはあの一番本通り、はいはい、これがだからアーケー、今アーケード化されてますけど、アーケード化されてない頃、すごいマニアックな話します俺たちずっと、はい、アーケード化されてない頃の上から見た、ね、そうそうそう、本通り、この電線の数異常な電線の数、すげーすごい。だこれね、面白かったのはこれ写真を見る限りだと真面目な回に見えるじゃないですか、うん、そうね、なんかモノクロのフィルムとかね、うん、地図とか見ながら真面目な回をしてるんですけど、みんなビール飲みながらゲラゲラ笑ってるんですよ。ゲラゲラゲラって一番感動的だったのが、あの、うん、那覇タワー映った瞬間、あ、うん、みんなが声出してうわ、みんな面白いね、うん、ちょっとおかしくなってたよ、ね、あの那覇タワーだけでなんで大発見、あっちに一応振りがあって、あの、うん、ここで、実は、うんうんうん、このロケ地の時にはアーケードもなく、うん、那覇タワーもあったんですよ、でこっから那覇タワーが見えたんですよっていうのが、ね、あ、そうだね、トラさんの奥に那覇タワーが映ってるっていう、まあ、確かに今那覇タワーも取り壊されて、うん、もう懐かしいね、風景の一つになっちゃったからっていうのはあるんです。那覇タワーってゼファーでしょ。そう、ゼファーも後のゼファーですね。ゼファーも古いんですよもう。まあ、三越でももちろんもうないし、ね、これね、だからこれ那覇タワーの一部が映ってる。これね、だからこれが映った瞬間もみんな拍手が起こるわ。そう、那覇タワーが出ただけでわーって、あれ下手したらおひねりともいきのいいですよね。あれすごかったな、いつも盛り上がった時もうちょっとでおひねり出たよね。あそこの瞬間で、あ、もう今日は何やっても OK だと思って、もう何映っても OK だ、何やってもいいのこれ。客が温まってるから、そうそう、思いっきりこの時はもう盛り上がった、だから寸前みたいな、今の時那覇タワー見ただけでこんな盛り上がるっていう、だから盛り上がれるっていう、やっぱね、こうあの東京の感覚だとなんだろうなっていう感じなんだよね。東京タワーでしょ、盛り上がらないんで、ね、東京タワーがなくなった後にみたいな、なくなったらね、世界観でもないし、うん、違うの、ね、記憶が熟成されてるんですよ、もうないものに対する思い入れの記憶の、うん、ちなみにですね、あの那覇タワーこれで大受けしてるからってことで、年齢層高いんだなと思ってたんですよ。で終わった後に見たら、確かに年齢層高い方もいるけど、若い方たちも大受けで笑ってるんですよ、うん、であの、うんうん、あれですよ、大学生ですよ、大学院生の20代の子たち で聞いたら、なんとなく思ってナハタは知らないんですよ、ナハタは知らなくて、なんとなく面白がって笑ってるんですよ、ね、完全に場に飲まれてるんですよ、ね、空気がね、空気が面白いになっちゃってて、でもね8ミリとか上映してていつも思うっていうかさ、なんかさ、はい、すでにナハタワーがさ、なんかこう懐かしい、ね、怪獣みたいな感じだよね、出ました出た、那覇タワー出た、いた、形もゼットンっぽくなくないですか。そのなんか窓が、窓がここにいっぱいついてるみたいな、そうだね、そうだね、なんかね、病害なら手とか出てきそうだもんね、いつでもね、あのキング状的なね、変形しますよねこれ、絶対するね、はいはいはい、で次はこれは料理のコーナーで、写真、これ、あ、ま、ツイッター大丈夫かな、大丈夫です大丈夫ですよ、うん、ツイッター大丈夫ですか、そのまま進めますよ、うん、どうぞお願いします。あの昔ミュージック、あのパイティティのねミュージッククリップをこう、うん、この市場周辺で撮ったっていうことで、それを流しながら、これ透けてるの、これ浮き、いやこれ背後から撮ってると思います、あ、これ後ろからだ、松浦君が後ろから撮ったやつ、この写真後ろから撮られた写真ですね、はい、スクリーンの裏からね、スクリーンの裏からだから、これなんか透けてる、これガラス、ガラス越しにだから、これ反転してるんだ、じゃあ、はい、あ、これも反転してるんだ、じゃあ、うん、あ、そうだ、よく見たら文字逆 だ、ま、真ん中に線入ってるの、あの窓枠が、ね、窓枠みたいな、まあ、いやこれもさ、結局さ、うん、キヨちゃん食堂がなくなる
ね、っていうタイミングでこのパイちゃんムービーがね、もうじゃあもうアーカイブしようってことになったのよね。もうなんか別にもう闇雲に撮ろうよこの辺をっていう、うん、だからエッちゃんを撮ったり、なんかセントラルのあたり撮ったり、あとグランドリオンステージサイズが始まるじゃないですか。あそれもないね。ステージサイズ、そうステージサイズもね、ステージサイズもアーカイブになってるし、そうだからなんかアーカイブシリーズになりました。はい、あの時失敗したなと思ったのは、俺キューちゃん食堂最後のあの張り紙を写真持ってんだけど、はい、これねもう閉めますみたいな書いてあるとか、あれを持ってきてちょっとねご披露すればよかったなっていうのはちょっと思います。そうですね、リンクしてたら牧屋さんからヨーリエのパスになり、そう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 、リーさんに繋がるという、いいですか、コッシーさんの方から、那覇タワーは床が回りましたよねと。床が回る、床っていうかあの上が回った、回って展望台自体が回るって、回ってよ床がね回って、そうそうそう、窓動いてないか、窓動いてないと、一度しか行ったことがないので薄い記憶ですが、うん、ということで、そうです、窓は動いてない、あのね窓で地面が動いたって感じだな、そうそうそう、中でテーブルごとね動いてる、そう大きいラボホの回転テーブル、回転ベッドみたいなで、福耳さんがキヨちゃん食堂ということでね、うん、やっぱあのね、あります。そうですね。あとクドリャクさん、沖縄楽しそうでいいな、過去もう去年の秋頃からろくに遊んでないマンは私ざます、働くばかりが選ばない今に与えはなんとやら上質な遊びがしたいマンということでね、あのもうすっかりもう遊ん、沖縄で遊んでいいなみたいな話をしてますね、うん、はい、ということだから実はみんなまだまだ出してないネタがあったんですよね。あ、もともカットしまくったよ、カット、まあ、20分縛りでしたもんね、はい、でしたもんね、それでも皆さんオーバーしましたもんね、うんうん、あのしますよ、そうそう、結構ね、マキアさんも結構オーバー気味で、オーバーしました、オーバー気味だけど、うん、あのネタ出しとっかみたいな感じでね、とりあえずはなんかお客さんの拍手が起こったんだっけ、うん、なんかね、いろいろ思い、もう時間だってもう終わろうとしてたけど、一コーナー増やせたんだよ、マキアが、うん、そろそろ時間なんですけど皆さんどうですかって言ったら、わーっと拍手してね、うん、なんかもう本当にノリのいいお客さんだったね、うん、そうですね、うん、で、あの料理の発表が終わって、あとはちょうど会場にそっかそっか、アムリさんがまた戻ってきてたから、そうそうそう、あの一旦ね、あの公設市場でもう忙しいから彼も、うん、一回まあ離れたんだけど、ちょっと時間があったらまたこの浮島に来ますよって来てくれたんだよね、そう来てくれたんだよね、しかもビールもたっぷり飲んでね、うん、楽しそうだった、うん、もうすっかり有名人ですよね、ね、いや、うん、今完全に有名人なんだけど、うん、このまたこっちでまた喋ったんだけど、なんかこう喋ってるのが貫禄あるってことで、うんうん、次期市長だとかなんか、うん、そうそう市長のようだ、俺らなんかね、市長に立候補しろみたいな、うん、そうそう、あの声が飛んだよね、知事とか言われて市長みたいな知事よりは市長だよね、知事だねみたいな感じ で、まあ、声がねよく通るね、通るんだよ、キーが高くて、アグニさんね、うん、でアグニさんやっぱね、あの市場に対する思いがね、うん、やっぱり自分で3代目だから、もう物心ついた時からもう公設市場にいるわけだから、うん、やっぱ思いがあって、すごいそれを熱く語ってて、なんかね、なんかじんわりするものがありました、うん、はい、ちなみにこれ65周年だよ、全集ごとにこれ何かの看板、これヨーリーさんの写真、これはたまたま私がその65周年の時に撮ったんだよね、なんか、そういうことか、公設市場がね、そうそう、公設市場が65周年だよっていうので、うんうん、なんかこれもアーカイブしとくと何か見つかえるかなと思って、72年からの計算もっと前か、もっと前だよ、最初の時は50年だっけ、そうそう、多分1950年だから2015年だよ、だ4年前かな、うん、あ、なるほどなるほど、そうか、だから公設市場って考えたら来年が何年？50年だったよ、20年とか70年、来年1950年だから、秋とかだから、1950年に市場ができてるから、ね、あのアニパイル国際劇場が来年70周年だ、できて、その1、2年後だ、そうだそうだ、だから来1950年、だ、ね、今年は、ね、考えあれ、首里劇場と同じ世界があればいい、あ、そっか、あ、そっか、うんうんうん、そう、首里劇場も70周年、公設市場70周年、だけど首里劇場はまだ建て替えてないじゃん、うん、建て替えられると俺が困るんですけどね。うん、はい、以上ですかね、はい、はい、以上です、はい、ありがとうございます、はい、はい、ということでございました、はい、
ちょっと、ね、昨日のことのように思い出されますね。けどこのなんか盛り上がった感はね、まだまだ伝えきれてないぐらいの盛り上がりだったと思いますけれど、ヨリ、うん、さんどうでした？これあの実際やってみて。もう完全燃焼したんじゃないですか。まだ盛り上がりますか？うん、まだやりますか？まだ盛り上がりますか？何かお話したいことはございますか？なんで質問口調なんだ。ああ、よりこの部屋だ。よりこの部屋。ゲストに何か。ゲストが困るって感じ。ああうわうみたいな。ゲストなのね。うん、ただ、これ僕振ってるわけじゃないですよ。期待してるわけとか振ってるわけじゃないですけど、ちょっと話でね、あちょっとあごめんなさいいいですか、花姉さん、キヨちゃん食堂といえばイカスミの店ですね、食べたかったということで、やっぱ、美味しかったね。花姉さんは東京だよね。じゃあ福美さん、福美さん、あ楽しかった、関係ないけど道口さんの猫になりたい。ちょっと気持ち悪い感じ。ちょっと気持ち悪い感じ。さっきそうはねおちゃん出したの？出たの？ねおちゃん今おぐしさん中。ああおぐしねされてるんですね。ちょっとごめんなさい。はい、ということです。あ、なんか、うん、工藤さん、とにもかくにも何かあった全集合するのは大事なことだと思います。ざますっていうことで。さっきのあのポスターの件だね。うん、コッシーさん、マジスカ学園見てました。今一瞬なんだろうと、あ、そうだそうだ、マジスカ学園だと。え、なんなんやそれ。料理が出てた。料理さんが出てた。料理さんが AKB だった。あ、じゃあ AKB と一緒に出てた。AKB じゃないわよ。AKB のね、女の子たちと一緒に出てたドラマですね。はい、マジっすか。マジスカ学園、うん、人気あったんですよ。これね、はい、ということで、いや、だいぶ話ね、あの面白かったねって話ねあった後に、今度コザやるかって誰かが言ってたよね。うん、やるんだと。コザ今度どこが解体なの？コザ何が解体するんだろう？音市場早いよ。来たばっかりです。早いね。なりそうだけど。そういえばパークアベニュー変わるっていう、あれ噂だったかな？あ、パークアベニューも確かあれも今だから あのあそこ2車線今一方通行じゃないですか。水上展望にする。なんでよ、川ねえよ、水ないもん、川ねえよ、まず川作る、まず川作って埋めて、なんだそのマッチポンプは。あ、けどあのパークアベニューはだからあのもうだからあの2車線に往来できる、昔のセンター通りみたいに、うん、もうあの買えるそうですよ、そんな話はまあ聞いてます。そうなの、いつなるかわからないですけど、なんかさ、こないだ終わったじゃない？うん、はい、下の根も乾かぬうちにってもうすごい言われたんだけど、りょうちゃんに。まあ確かにひどいんですよこの人、すごいこと言い出したんですよ。ていうと、そう、翌日ぐらいかなんか車、うん、バーってみんなで乗って、あ、ここら辺まで、うん、遊びに行ったんだよね。ここら辺まで行ったんだよ、りょうとかね、みんなで行ったんだよね。ガークと、うん、あの、まあ、ご主人と4名でね、はいはいはい、したっけさ、リージョンクラブを通過して、でプラザハウスに行く道すがらこう車をこの車窓を見て眺めてたらさ、うん、あバスツアーもあるねって言ったら、うわー、何この人も乾かぬうちにって言われたの。確かになんか昨日の余韻がどうたらこうたらみたいなこと言ってた、でみんな、あ昨日よかったねって言ってるのに、あ私すごいこと思いついちゃったみたいな。バスガイドこれでできるんじゃないみたいな。60名だからバス2台必要で、1号車と2号車でね、うん、全然余韻に浸ってねこの人とか思って。川光先生、川光聡がやってるの、あ、そう、それをまさに言って、川光だってやってるなら私だってできちゃうんじゃないみたいな。ちなみに明後日7月7日日曜日にあのダム巡りツアー、ダム巡りツアーやるんだ。でもね、あのあれなんだよ、あの梅雨が、何年、梅雨返しって言うの、梅雨が戻ってきたんだよ、ね、戻り梅雨ってんだっけ、はいはい、うん、明日から大雨ならしくて、でもそしたら放水見れるかもしれないじゃないですか。だから俺たちは、俺も参加するんだけど、俺多分ね、バスね、ダムに行って貯水率を確認するツアーになると思う。よし 100%、 よし 100% みたいな。変なツアーになると思う。川口さん、うまくその辺いじりそう、なんかうまくみたいな。まあこんな感じで、野良猫バスツアーがあるんですか。来年ぐらい。いや、なんかだから、うん、なんかいろいろこう思い浮かんじゃうわけ、まあね、私、うんうん、なんか、うん、プラザハウスもいいなって言って、うんうん、平吉野社長に挨拶しに行ったわけ、うん、あのチラシを貸していただいて今回もありがとうございましたって言ったら、うん、那覇ばっかり、うちはいつやってくれんのって言って、っちもやらなきゃいけないのようだからね。あ、なんかやらなきゃいけないのよ、うちはいつやってくれるのって
ておっしゃられたので、うん、なるほど。じゃあ、あのライカムのあそこ上3階がなんかね、もうちょっとあのなんかイベントができるようになったらやれたらやりたいなとか、うん、ね、結構あそこも広いから、りょうちゃんが、うん、この人は下の根も乾かぬうちにってすごい私を非難するわ、非難するんじゃなくてですよ、うん、余韻に浸ろうって言っといてそういうこと言い出すのはちょっともう完全にプロデューサー気質だよ ね、 そうですね。もう次の話も、あ、ちなみに山ですよ山、ちなみにこの話をしてしまったために、福耳劇場さんバスツアー行きます、絶対に行きますと、うん、すでに一人名乗り上げてます。くどりあふかさん、これが本当の猫バス的なみたいな猫バスだね、線の上を走りましょう。でもなんかやっぱりいいんじゃないかなと思ったのね、うん、あのその米軍周り今度米軍周りなんかわかんないけどそのやっぱこう、うんうん、アメリカ遊と呼ばれてたその時代の足跡をたどるじゃないけど、ほら林も撮ったじゃない、うん、ライカム少年のああいう、うんうんうん、シャオルントゥーザスカイの DV をさ、うんうんうん、であのそこはライカムホテルだっけ、ホテルライカムだっけ、ホテルライカム、なんかね、あそこもほらなんか乃木坂、ああ、はいはい、ミュージックリップ撮ってますね、ね、撮影で使ったりとか、うんうん、あとなんか某俳優がなんか写真集でアーンとかやってるの、うん、それもライカムホテルだよね、仕事ですから、やっぱり実際行くと、うん、やっぱりあ、ここもなんかまあ、ネタはある、あるでしょう、うんうん、行けるうちに行きたいなって思うようなところ、うんうん、でなかなか一人だと行かないじゃない、はいはい、みんなと行くからなんか怖くないみたいな、ちょっと 今完全にプロデューサーにみんな乗せられてる企画会議みたいな、うんうん、もう一つ今バスツアーでホテルライカも行こうとしてるねあ、で今日の宿泊場所はライカもホテルですってシャオロンにこう歌ってもらって、でみんなライカもホテルで寝るのよ、で入りきれない人は隣のラブホテルに、あの僕を俳優と同じこの顔出しでアーンってできますよみたいな、ね、なんか作るんだ、でライカムからゲート通りに行く間はここで最初の車がひっくり返されましたみたいな小座暴動がこう行く流れでここで2代目ここで3代目みたいな、あ、けど本当にあの小座暴動のこの即席もそのまま行けちゃうし、あれ VR とかでやったら面白いよなVR もひっくり返してあのスマホとかでこう見たらああひっくり返してるひっくり返してる、あ、子供の頃の藤木さんがいる、藤木さんがいるいるいるってあれってデニーさんじゃない、デニー知事じゃないみたいな、すごいね、でもそういう時代だよね、 VR でさ小座暴動をさなぞらえることができるのよね、小座暴動 VR、 いやだけどそういうことヨリが言ってたみたいに、あの要はね、あれを一枚はめることができるわけでしょ今の時代は、うん、この風景に昔のレイヤーを一、うん、枚かぶせるっていう、ああ、うん、その話ありましたね、うんうん、そうやってレイヤーをかぶせることで楽しみが増えるっていうことで、うん、ありました、うん、じゃあこれはだって私だってさいつも例えば東銀座松竹から歩くときにあそこの橋でもうこうやって目を細めるのモザイクをしよう、目を細めると GHQ の時代の銀座にならないかなって思うわけ、うんうん、分かる、三つ年が分かる分かる、でなんかすき家橋が浮き上がってきて、で、ま、マチコがいるそっちの君の中、うん、あの丸が入らない方ね、あそこにマチコがいる、マチコがいてね、でゴジラがやってきてね、そう、ね、そして銀座警察がいるんでしょ、あるんだけど銀座警察、なんかだけど銀座警察、この今の西日は今こう私の方を照らしてる西日は、うん、70年前も同じ西日だったかもしれないとかさ、なるほど、ね、思うわけ、うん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 、一応女優だからね、そういうふうに文学的にもいろいろとこう多角的に捉えたいわけですよ日常を、うんうんうん、まあ文筆家でもありますから、ね、分かっていただけるかしら、いや分かってる、分かります、分かりますこれじゃあ来年ぐらいバスツアーを本当にやってんだからね、この企画はちょっとあの継続で審議ということで、はい、継続審議ということでよろしいでしょうか、じゃあ小座市の観光課の方にちょっと、そうですね、知らない聞いてほしいですね、知らないわけですね、バスがね高なってるらしいから、まあ、そうですね、あ、観光客多いから、いや本当に今バスの値段上がってるから、あ、事故がいっぱいあったから、あ、まあね、過去に何回かほら、あと高速バスとか、はい、本土の方ね、まあ、あんなのもあってだんだん厳しくなってきて、うん、規制がちょっと高くなっちゃってますけど、うん、ちょっと考えますね、でもなんか街を歩きたいよね、歩いて
いろいろ気づくこともあるじゃん。だって私、コザの銀天街のあのやっぱり何公民権運動のあの案内は歩かなければ見えなかった。いわゆるコザボード黒人の集まる、ね、ああ、はいはいはい、はい、テリアだっけ、なんかあのテリアの黒人街ですね、はい、あの銀天街の奥の方の、そうそう、そうそう、あそこに立て札みたいななんかこう日があってさ、うんうん、やっぱりその公民権運動の63年があったじゃない、うんうん、でそれとあのやっぱり沖縄の県民の人たちが、うんうん、やっぱ差別はしちゃいけないっていう風になんか感じましたっていうような日があったのよね、うんうん、今でもで今あんなの歩かなきゃ分かんない。確かにね、まあ、そこら辺町の中に行かないとね、そうそうそう、表面だけじゃなくてね、うんうん、まあ、そこら辺、そうそうそう、町の歴史ってそういうことなんですよね。なんか楽しいことやりたいね。やりましょう。うん、明日のでも乾かない。そうそうそう、まさに。はい。ということで、うん、はい、はい、ということで、6月、ごめんなさいね、まとめますけど、6月14日に開催された野良猫街歩きとあとトークライブのことをお話しいたしました、はい、7月1日から第一牧師公設市場ね、またあの仮店舗、うん、の方でも営業してますんで、うん、気になった方はぜひ遊びに行ってください。アグニ組合長がいるはずです。はい、はい、ということで新しいの22年だっけ、2022年かな、2022年に、また新しいところに移るということで、いいだったかな、3年ぐらいだったかな、うん、でも本当に古い看板そのままなんで、うん、それ見るだけでもなんか面白いですよ、そこ、そうです、博物館みたいな感じ、なるほどなるほど、生きた博物館です、なるほど、そこら辺も含めて、うん、逆に今仮店舗がだから今19、20、21だから3年ぐらいしかないんだよね、うん、ねえ、それも、それはそれでまた別、それはそれでまた貴重だから、ね、ある意味だから昔のいわゆるねバラック時代に戻ったみたいな、なんかそういう雰囲気もすごい綺麗だよ、でもすごい綺麗だから、まあ、誤解ない、まあね、節子鮮魚店のすごい位置の主張というかすごいよね、あれもなんかやっぱりもともとだってなぜ第一公設、え、第一牧師公設市場なのって今回初めて気がついたのよ。ああ、そうかそうか。じゃあ第二は、そもそも第二があるわけですよ。そうです。そう。で今回のその、第二は今のとこなんですよ。そうそう。移ったところが実は元第二牧師公設市場があったところ。にぎわい広場で。俺らのね、高校の時ぐらいにはもう第二機能してなかったよね。なんか倉庫みたいな感じだったんですよね。うん、もうほぼ廃墟みたいな。うん、人のなんか入りがなかったですよね。なかったもんね。だったから。街を知るって素敵、うん、夏休み行く人なんか歩いてほしい、向島通りだけでも、そうですね、でビルイングでビール飲みな、うん、ビール飲みな、宿題宿題ビール飲みな、今日飲みました、感想がかけみたいな、美味しかったですいいよ、はい、ということです。宮坊さん、はい、歌の方なんですけど、シャオロントゥザスカイって流せます？こっち、あ、流せないか、渡してないや、うん、俺流せるもんだと勝手に思ってた、いつもあれは金融記念だね、そうだった、ごめんなさい、すいません、失礼しました。どうしましょう、手裏劇場にしましょうか、まあ手裏劇場っていうかあります、動画宮坊さん動画出せます、何かシャオルントゥーザスカイ聞きたい、いやそれがちょっと用意してないですよ、無理なんだ、あ、じゃあ恋とライブ、はい、すみません、じゃあシャオロンはすみません、次の金曜記念なんで、ね、見ていただくということで、まさかコザの話になるとは思わなかったです、すみません、失礼いたしました、はい、でじゃあコーナーは一旦終わりということで、みんなの歌ということで、八千代刺激ナスの恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいいの、アニメバージョン、アニメバージョンを皆さん見ていただきますということです。じゃあ一旦ヨミさん、はい、これでお別れでよろしいですか、そのままいても大丈夫です、うん、とりあえずまず歌聴いていただきましょう、はい、どうぞ、八千文航空794便はまもなくお客様を機内へとご案内いたしますが、当機は都合により恋とライブと弁当が足りなくなっておりますが、運行には支障ございませんのでご了承くださいませ。
指を横に振り、バカだな、チュチュチュ、憎めない。あそこのおしゃれなビストロのパスタはきっちり100グラム。あ、すいません、ガーリックトーストもお願いします。若い二人とチヤホヤされて、酸いも甘いもわからない。世間的に見たならばまだまだ足りない、何かが足りない、それでも足りない二人です。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい。あなた言ってた言葉の意味もようやくわかりました。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい。ふと気づけば胸のほくろに宝ひげ。待てよ、あの人の目は笑っていない。お客様は神様なのよ、心の師匠は言いました。よかれと思ってなティーチ、ところがどうこいピークは過ぎて、ライブのテンション下降線。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい。あなた言ってた言葉の意味もようやくわかりました。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい。お客のあくびで目が覚めた。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい。あなた言ってた言葉の意味もようやくわかりました。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい。人間万事腹八分。はい、ということでございます。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい、八千刺激なす犬蔵監督バージョンでございました。ありがとうございます。なんか工藤さんがなんか作った工藤さんが、なんだっけ、全部リメイクしたいこの PV って書いてます
でしょうねといやいいと思うんだけどな、うんはい、しかし足りないぐらいがちょうどいいというワードの深さと哲学性はどうかということで、はい、あのなんか染み入っております。コッシーさん、この曲カラオケにあったら歌いたいです回るということですね。これはないか、ね、別の曲はあるんだけどね。であと福耳さん、このアニメバージョンは全く飽きないのが不思議ですということです、あとクドラフクさんがアニメが始、PV が始まった時にワイプ画面に可愛い白猫がわーっていうふうにね、クロノワンさんも白にゃんこということで、うん、はい、さっきのあのね、ニャーリーニャーリーだよね、いやニャー星人、ニャー星人だ、ごめんなさい、ニャー星人が出てますね、についてでございました。はい、ということです。ありがとうございます。じゃあ最後にコメントをご紹介、コメントじゃない感想を言いましょうか、うん、はい、どなたか行きましょう。よりさん私はい、やっぱ あれなんか、ね、はいはい、音が漏れてない、音漏れてる、漏れてる、いや大丈夫じゃないですか、今さっき私私ってなんか2回聞こえたから、あいいですよ、大丈夫、大丈夫です、どうぞ、うんうん、はい、本当に突然にね、うん、なんか私の遊びに付き合ってよなんて言って、うん、ね、本当になんか遊びがマジになってこんなになっちゃって、なんか本当にありがたかったの。でもなんかやっぱり無理かなと思うこともいっぱいあったんだけど、本当に思い切って頑張って楽しみたいっていう一心でやらせてもらって、本当に皆さんに感謝、それしかないです、うん、で不思議なもんで、はい、こんなものもなんていうのかな、シールとか ね、うん、ね、作ったりこれ、うん、なんか後ろにいるのはみんなあんたたちなのね、なんからしいです、あのメガネ率、ね、メガネ率が異常に高い猫たちっていう、一人顎ひげいるから顎ひげもいますからねそう、はい、でこれなんかもなんか一気にかけちゃうわけ、うん、こういうのって不思議よね、これ料理さんのイラストですもんね、手書きだもん、手書きのイラストをシールにしたんですもんね、もうなんか物の一筆書きみたいな感じで書けちゃったわけ、うん、こういうことが重なるのよね、不思議よね、うん、なんか、勢いがね、なんか悩んでも何も出てこないときは出てこないんだけど、うん、なんかわっわっわって言って、なんか全てがわってなって、うん、なんかすごい私やってよかったと思った、うんうん、そうですね、なんか50運歳ずら下げて 何が街歩きだって感じですけどもいや本当街を歩かないとわからないこともたくさんあったし、はい、あとやっぱこの本ね、これああ沖縄いきなり大浜総さんの沖縄国際通り物語、この名著が何か、うん、これは素晴らしい、ああですね、読み物としてもすごく面白いし、うん、これを読んでまた国際通りを歩いてほしい皆さんに、うん、あの本当に学びも多ければ、この大浜さんのなんかその那覇高時代の少年誰が少年だった頃ってどんなんだったのかなって、この人のお話も聞いてみたいぐらいと思いました。突然出てきただから今回の公設市場もそうだし、そのロケ地巡りもね、うん、全部皆さんがやってることもそうだけど、なんかそう築地がなくなる時も私行ったんだけど、はいはい、なんかその築地っていうことよりも、うん、なんかもうちょっとなんか私にとってはなんかこう親しみがあるっていうか不思議なんだよね、うん、全然私は那覇で生まれ育っても何でもいないのに、うん、不思議、なんか昔から知ってるなんか恋人って感じ、うん、なんでしょうね、不思議でした、うん、以上、ありがとうございます。いやけど本当なんかツアー新しい観光を開発できるんじゃないかなとちょっと思ってるんですよ、あの、まあ、戦後のこういうのって実はまだ、うん、ツアーとかあんましないんで、そうだよ ね、そうなんだ、戦後、うん、あんまり戦後史っていうの知らない人が多いから、うん、あの国際通りもあれですもん、だから奇跡の1マイルと呼ばれで終わりですから、うん、ぐらいだから、呼ばれって終わりだ、呼ばれだから戦後の話って実は基地の話とそれぐらいですよ、うん、それぐらいだから本当は掘れば今回みたいにね、ヨリさんが発起人ですけれど、掘れば掘るほどネタがいっぱいあるから、うん、ね、本当か観光系の人たちに売りたいぐらいですもんね、本当、うん、なんかだからその成功のさ、負、ね、っていうよりもその負も含めてそれを文化遺産にするっていう、うんうん、なんかこう気持ちが大事よね、そうですね、でもこう面白がってそこに行くみたいなね、うん、ところだけで本当に楽しい話だなというふうにちょっとあの改めてよりさんのおかげで気づいたことありました、ありがとうございます、とんでもない、はい、うん、楽しかった、量とかもですね、量
や自分やっぱりさっき龍二氏がパッケージングの話したんだけど、うん、だから今回だからその街歩きをやって降雪を見てでそれからそういうアーカイブ的なスライドショーをやるっていうか、うん、まあ打ち上げの時にこう今お話ししたんですけどやっぱ巻屋さんは巻屋さんでアーカイブでいろんな映像を集めてるで林さんは林さんでその映画史映画館の興行の歴史だったりとか、うん、やっぱりそういう街の発展の歴史っていうのは勉強していると。でさらに町回りとか林さんたちはやって、うん、定期的にそういった自分たちの勉強していることっていうのをわからない人に伝えるって作業をやっているんだけどで巻屋さんのアーカイブと林さんの街歩きだったりその興行師だったりとか、うん、でまたそういう龍二氏の司会のさばきのうまさだったりとかっていうのが、うん、でそれぞれやってる仕事っていうのは今回こう一つにまとまってでさらにそこにやっぱりヨーリーの思いみたいなのも入ると、うん、そのコラボレーションとしてすごいいいハーモニーになって、うん、でまあそれがお客さんにもうまく伝わってやっぱ熱気が、まあ、最初に一番熱がある人がいて、うんうん、でその熱にってやって、うん、これどうなんだろうだけどわーって巻き込まれセッションさせたらものすごいセッションになって客がドカーンってなったっていう、うん、でやそうだねでやってる俺たちがみたいな感じでそうなんかここすればいいんだろうってこんな盛り上がるのみたいなこれ入れとこうかみたいなそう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 本当になんかちょっとした魔法を見せられたような魔法に立ち会えたなっていうそうね魔法だね、うん、そこら辺俺の中では本当前日にあれをやったじゃないですか予行演習を始まるでいろんな想定場面想定してバーってやってこれだけやったらまず町前自体はもう問題ないだろうと思ったんですけど、うんうん、最後だからそれで町前で上がった情熱っていうのがスライドショーのあれのドッカーンっていうのになんかいったと思うんで、うんうん、本当なんかすごいいいものを見させていただいたなっていうのが、うんはい、なるほどありがとうございます亮がそこまで言ってくれるとはいやいやいやありがとうございます幸せでした、はい、体験できた。ありがとう。やっぱ集めてる8ミリがやっぱああいう形で活躍できたっていうのもすごい嬉しかったですし、うんうん、やっぱりね今もう出てその情熱道口さんの情熱みたいなことはもう本当に亮が言った通り、あの流れがあってあのセッションができたっていうのが最高に乗っかってよかったなっていうのもあるし乗っかってあとねやっぱりあとあれあっちブルーイング あブルーイングね、うん、後ろのブルーイングブルーイングがやっぱりずっとね彼も町おこしをずっとやりたくてゆりさんねゆりさんはずっと町おこしをずっとやってきた NPO とかでやってた方だから、うんうん、そうなんだそうなんだ知らなかったでそれでクラフトビール作って盛り上げようっていうのがあの店だから、そうなんだそこでできたのがやっぱり、うん、まあ嬉しかった俺はゆりさん浮島にクラフトビールがあるっていうことの発見もびっくり、うん、だから本当町おこしをやっていきたいっていう情熱があの店になってて うん、そこに僕らが行けてあれをやってきたってのがよかったですね。そのお話ください、うん、なんかねすごい出会い、うん、本当いい面白い組み合わせがいい場が作れたなと思いました、うん、ってことかなことで言うといや巻ありがとう、うんうん、ゆりさん確かに僕は初めてでお会いしたんですけど面白い方だったんで、うん、いい出会いいただきましたね、うんうん、知らなかったそんなことがあったの、ね、いやずっとやってましたから、うん、楽しかったです、はい、じゃあ最後に、はい、まあ今回ヨーリンのもう勢いに振り回されそうになるのをリュウジを込めて当てがしてあ俺当てがわれてたんだへえ。俺まで振り回されたらもう大変なことになるから俺当てがわれてたんだそうどうにかちょっとこうこう防波堤になって防波堤だったんだ俺さ振り回されやすいわけああそうああってなっちゃうってことでよ何も考えきれなくなるからで電源喪失しないようにちょっと自分でちょっと考えておこう考えておこう水蒸気爆発するかもしれないですからそうなるかもしれないですか怒りのようにこう割ともともとこんなの苦手だけどなんていう その即興でどうのこうのっていうのがあんまりできない人間だから割とこう用意して用意して組み立てってやるタイプなんで、うん、だから今回も一応いっぱい用意してたんだけどもう まあ慣れてはいるんだけどね3分の1ぐらいしかできなくて、うんうん、でもなんかいやこうまあ待ち案内町歩きか町歩きね野良猫町歩き案内しながらもう頭はなんかもうテンパってどこをはしょってどこを紹介するのかあーってなりながらでもうちゃんと聞き取れてるのかなとかさいやーもういろいろちょっと悩んでたんですねもうとにかくもうそんなことばっかりしか考えてなくてもうどこをはしょってどうやってうんうんうんあれはあれまあとりあえず自分の、まあ、ブルーイングも やって、うん、そこも終わってからやっとこう落ち着いてマキアノも見ながらなんか
もう面白くて。ああ言ってましたね。ずっと面白い面白いって言ってたもんね。ほらだから悩んでたんですよ。ドーリーさん悩んでたってわけじゃなくて悩んでたって言ったら違う違う違う。いやいろいろやらいろいろ考えてみたい。あれしてこれしてって考えないといけなかったからね。でもやっぱり林のあの街歩きのあの映画のね、うん、あれがあれだけ盛り上がったから素晴らしくなんか、うん、やっぱりあそこの導火線の着火が素晴らしかったっていうの、あの人間ドラマの話がすごい面白いじゃないですか、あのパワーゲームみたいな話とか、高橋はじめさんと、はいはいはい、あのね、あの市場をどこに作るかって話しましたもんね。ああいう話ってやっぱ街前ではあそこまで泥臭く聞こえないからやったとしても、あのもうちょっと歴史の勉強的な話になるけど、そういうのがやっぱりね、あの、うん、ドラマチックに見れる、うん、話してたってのがこの、ね、この話自体が映画みたいな話ですからね。そうそうそう、あでも東京からのお客様がそうやってどなたかね、おっしゃってましたよね。ツイッターで書いてたね。あ書いてらっしゃる方いましたね、うんうん、中劇場と外国際劇場の話、宝さんとのね、あの、うん、あれが面白かったって、うん、だからあのマキアもそのやってることもそうなんだけれども、あの戦後復興史、沖縄の戦後復興史ってなんかすごく硬い感じがするんだけれども、うん、実はエンターテインメントとして楽しめるはずなんです、うん、知ればね、もっと知りたいですね。そうです、ね、知ったら、まね、普段のなん、なんともないような街とか風景とかが面白く見えてくる。これ誰が言ったの、ヨーリーさんが言ったんだよ、マキアさんがね、フィルターをね、自分の目にフィルターをつけるっていう、レイヤーをかけるって話がすごくなんか象徴してましたもん、ね、うん、そのレイヤーをか、レイヤーもうね、違う景色に見えてしまう、見えるっていうのは確かに自分とみんなやってんだなと、うん、今回のうちら脳内レイヤー、脳内レイヤーをね作ってて、フォトショップ上でみたいな、これはどうにかもう今回は三者三様でうまくリンクしたんじゃないかなと。だから会場がね、浮島ブルーイングっていうのもよかったね、ラッキー、俺のこのコースとしてネタとしてもあなんかちょうどいい感じだと思って、なるほど。だからそのね、すべてがなんか浮島の水上店舗の上からが良かったじゃない？そうですね。ね、うん、ね、あそこも僕はちょっと今回お客さんに見てもらえなかったですけどね。時間があるだから。まあ時間が、あの落下する可能性が。本当だからぜひ行ってほしい水上店舗、あのずっと歩いてあそこの浮島ブルーイングさんまで行って。でそれか浮島通りからずっと行ってとかね、つぶやのあたりも変わってきてるじゃないですか。本当ね、まだまだできるなと思いますね。今あのどんどんホテル用にまとめ上げられてるらしいんですよ、地上げ食らって。なるほど、マリアスそばがやる気ないや、マリアスそばになっちゃいました。地上げの解禁できるから、もう6時から12時までしか営業しないんですよ。もうそばなんか作らないでいいやみたいな。もうだからなんかだから建前だけで、うん、この地上げであいつウハウハだから店畳んだって言われるの嫌だから6時から12時まで、待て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 、ピー入れないとやばい、待て待て、ちょっとね、今さも本当かのように、ね、裏取ってないからね。丸屋そばの6時間しか営業してないもん、あの人たち今、もっと働いてほしいなっていう、ね、っていうぐらいね、噂によるとってね、噂ね、噂、まあまあ、世界中に向けて丸屋そば地上げでうまくいってる、俺の丸屋そばみたいな、大好きな丸屋そばがもっと営業時間伸ばしてほしいなっていう希望ですね。事実かのように言わないで、おじさんが3人だらけで一生懸命やった頃の丸屋そば俺大好きなんですよ。ちょっとコメントいいですか、すいません、皆さん話盛り上がってるんですけど、クドリアフカさんの方からなんと幸福なイベントだったのだろうと思っていますということとかね、あとあニャー星人侵略してくれ、こんな腐った星だけど侵略して猫まみれにしてくれとね、あのニャー星人ファンができました。はい、であとクドリアフカさんがですね、あのバスツアーみたいな、チューブ今度チューブやりたいみたいな話で、もういっそバス車両を買ってそれに猫の絵を描いて那覇に常駐させましょう、この際って感じ、この際って感じね。であとおっとツイキャス大丈夫かな、あれなんでこれ、うん、復活じゃあ続きいきましょう。 あとは今夜、今夜の放送を視聴していたらとりあえず道具さんのバッジが欲しいや、そして金棒を見に行こうという、あれなんでこれ沖縄10年戦争良かった探しっていうのが出てるけど、またちょっと問題が、あこれ後で消します、うんうん、はい、という感じでコメントもいただきました。じゃあ最後に、うん、あのこれやっぱなんか話したいことまだまだあるから、うん、ちょっとまとめをヨーリーさんにちょっとしていただいて、私まとめ苦手だよ、じゃあやめましょう、お前がまとめればいいじゃん。はい、ということで、あのね、今日の話で思ったのが、最終的に会議になって、会議、企画会議が僕になって、来年コザでやっちゃうのかな。ちょっとあれと思ってるんですけど、うん、はいはい、皆さんどこ見てるんですか。どこ見てらっしゃるんですか皆さん。星が綺麗だな、星が綺麗だないうことなのでね、うん、皆さん一抹の不安と期待を、うん、
持ちながらヨーリさんがニヤニヤしてるということでいうことでやるかもしれないしやらないかもしれないっていうことで、ポザはロケ地とかないの？あります。すいません、あります。いっぱいあります。でもセンター通りが中心多いから、はい、うんうん、はい、あの。もうじゃあ分かった。撮っちゃおうよ。映画を？何を？今まさに撮ってる人いるしね。あ、いますからね、うん、今ね、私やるよ、なんか。オファーが。主演女優。もうなんか怪しい。なんだろう、探偵、探偵はやめよう、もう探偵今日探偵撮ってる人いるから、 あの話の後ね、あのエンさんが今探偵の映画を撮ってるらしいですからね、中川雄介さんと、はい、中川さんです。またじゃあ講座、ローマに対抗して講座講座講座、怪しい秘密工作員になってくださいよ。赤毛の秘密工作員とか、はい、ちょっと待って、何でもやるけど、あの今なんかショートをやろう。そしたらロケ地巡りできるよ。すごい。ロケ地だ。ロケ地巡りしたいために映画作るっていう。ここで話すことあるから、じゃあここで一個撮って、あのでロケ地巡りをするために作ろうねってこと。ネタ作り、ネタ作りのために。それも撮っとけばもう撮っとけばもうバッチリですよ。ベンダースみたいな。それでサントラもやって、ブックレットをロケ地ブックレットを作って売ろうよ。あれはリスモン物語みたいな。リスモン物語の金髪にしてるから、あのナスタシャキンスキーになってもらって。ああ、いいっすね。話が終わらないので。コザテキサス。多分コザテキサス。コザテキサスいいな。多分何か。コザテキサス。はい。ありかも。ちょっと後でまた皆さんにね、はい、あのチャットか何かで。打ち合わせ後でやりますんで、はい、またあの街で一番の美女の、うん、あいいな、オーシャンズ、オーシャンズ、ロケ地でも何でもないでしょ、あれただ雰囲気のいい店で喋れ感がすごいだけの店、はい、でも本当にいいんですよ、あのタコ屋でやろうよ、わかりました、もう完全にもうラジ番組じゃなくて今完全に企画会議になってますんで公開企画、また後でやりましょう、はい、はい、ということで皆さん本当ありがとうございました、はい、ヨーリさん本当今日ありがとうございました、工藤さんがすごい自作自演のマッチポンプ、はい、工藤さんがこの話聞いてすごい自作自演のマッチポンプだって書いてますね、うん、やっぱバレてますね、はい、ニアリー手前味噌はい、ということでございました。はい、本当ヨーリさんもありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ次回はね7月、18日、4月、あ、じゃない、7月19日、4月19日に、金曜キネマ探偵団がありますのでよろしくお願いします。こちらである8月、こちらである、木曜キネマ探偵団ねは8月1日です。はい、8月1日ですので、木曜キネタン、金曜キネタンともどもまた見ていただければと思います。はい、本当は皆さんご視聴最後までありがとうございました。コッシーさん、ちょっと待ってね、コナミカンですが久しぶりに見た木曜キネタンは楽しかったです、ありがとうございます。道口さんありがとうございました、バスツアーありましたら絶対参加しますと、火に油が注がれました、火に油がマッチポンプどころじゃないからね石油が、うん、マッチに油だからねマッチポンプじゃマッチオイルだから燃えたる燃えるだけ燃えるだけ誰も消さない燃えるだけ笑ってるだけみんなどんどん放り込んでるみんな、うん、よりさんがあ燃えてるよなんか逆にこういう時はダイナマイト投げてそれ吹っ飛ばして消すっていう、もうそれぐらいやらないとダメです。バーイ。はい、街歩き2回目かと思って見た、いやじゃあ、はい、街歩きねあるかもしれないし映画を作るかもしれないしロケ地巡りするかもしれないですけど分かんないですけどなんかある、また何かあれば皆さんにお伝えしますということで、本当最後までありがとうございました。はい、じゃあよりさんもありがとうございます。ではさようなら。はーい、バイバーイ。あれ、ヨーリさんから消えた。あ、消えたの一回。そう、ありがとうございます。あら、ヨーリさん。シネマラボ特艦小僧の木曜シネマ探偵団。沖縄屈指の映画教習団シネマラボ特艦小僧がお送りするユニークでためになる沖縄と映画にまつわる面白トーク番組、ユーストリームで全世界に配信。シネマラボ特艦小僧の木曜シネマ探偵団。